北陸をデジタルで元気に、北陸アイドル部のデジタル100円収録終わりました。はい、放課後ですね、うん、はい、今回は初めてのゲスト先生をお呼びしました。秋田純一先生と、そして坂本俊先生が来てくれました。はい、イエーイ。メイカー、うん、今日は図工の時間でした、うん、私図工大好きだったんですけど、うん、あの今日のお話聞いてもっと図工大好きになりました。あの秋田純一先生は、うん、教授さん、うん、教授ということで、うん、あの私の学び具合はいかがでしたか？100点だと思います。え、高校1年生高校2年生になりました。私ここ2年生なんですよ。あ、よかった。え、坂本先生はいかがでしたか本日は？え、なんでなんでどうでしたか？そうですね、雰囲気ですか？そうですね、で初めてのラジオ収録だったんですよね。はい、あ、そうです、初めてでした。緊張でした？めっちゃ緊張しました。どんな感じになります？緊張したら、例えば心臓バクバクするとか、なんかもう手が震えるとか、何にも考えられなくなります。何にも考えられず収録してたそうです。あ、え、でもたくさんお話ししてくれて分かりやすかったです。ね、聞きやすかったね。はい、楽しかったです。うん、校長いかがでしたか？すごいお二方をお呼びしてね、校長の方が逆に緊張してたんですけど、ね、そうなんですか？めちゃめちゃ緊張してました。本当に大先生なんでね。あ、そうなんですね。校長が友達連れてきたんかと思ったら大先生でした。思いました。うん、もうめっそうじゃない。はい、じゃあこういうものづくりの世界ってあまりその肩書きとか関係なくて作ってるもので評価されるんですよね。あれを作ってる人っていうふうに見られるので、キーボードの人、あれの人みたいな感じで見られるので、あまり教授とか関係ないです。へー、先生が、大先生がたくさんいらっしゃって、うん、とても分かりやすかったので、うん、絶対に皆さん、まだ聞いてない方は絶対に聞いてください。はい、毎週日曜日17時から放送の北陸アイドル部のデジタル学園、ぜひ聞いてください。はい、またね。